はい、コツの王子メビアへようこそ。今回はね、もう出てます。はい、ドラゴンボール色紙アートライジング2っていうことでね、久しぶりの色紙アート出ましたね、ドラゴンボール。はい、こちらをね、今回はご紹介していきたいと思います。ご紹介というかね、開封ですね。はい、では早速ね、開封しちゃいましょう。はい、こんな感じですね。絵柄は、この3種ですね。はい、この3種類、はい、まあ、ラインナップがねここに書いてあるんですけれども、シークレット入りですね、シークレットなんだろう。では早速ね、1枚ずつ開封して見ていきましょう。はい、では早速1枚目いきましょう。まずね、こちらは、はい、ガムが入ってます。食玩ですね。はい、ではいきます。1枚目、せーの、裏、あ、裏か。はい、せーの、お、ブー、白入ってるけど、これはレアかな。全種メタリック仕様だから別にレアとかじゃないですね。はい、ブーです。いいね、やっぱね、色紙アートイラストが好きなんですよね、私ね。なので全種類持ってるんですけれども、はい、欠かさず買ってます。では2枚目、いきます。せーの、あ、そっか、裏だった。いきます。お、これはいいイラストですね、ベージット、いい、これはいい。はい、では3枚目、せーの、あ、ピッコロ、ピッコロさん、かっこいいね。はい、4枚目、せーの、あ、ご飯、セル編のご飯ですね。これはなんかちょっとイラスト的にあんまかっこいいとは思えない。なんかご飯違くない？なんか違う気がする。はい、5枚目、せーの、おいしょ、おい、はい、トランクス、トランクス、未来のトランクスですね、はい、では6枚目、せーの、うわ、これはすっげーの来たな、全金、すっげー、なんだこれ、めっちゃ豪華、うーわー、すげえ、かっけえ、なんだこりゃ、かっこいいなこれ。別にこれシークレットと、シークレットってわけじゃないのかな、なんかこれだけ別格なんですけれど。これはなんだ、一応番号的には6番になってって、普通の番号なんですけどね。とりあえずすげえのが出た。はい、7枚目、せーの、あ、フリーザ、フリーザでもすっごいなんか変わったイラストだね。あの紀元山2連ちゃんのやつですね。はい、8枚目、せーの、あ、ロゼね、はい、スーパーサイヤ人ローゼン、はい、では9枚目、せーの、おい、いきます、せーの、おい、はい、ベジータスーパーサイヤ人4、
スーパーサイヤ人4のベジータ、かっこいいね。はい、ラスト10枚目、せーの、あー、セル、セルですね。ということでね、全10個入り、うん、10個入り全部開封しましたが、ダブル出なかったですね。まあ、ダブル出ない仕様なのかどうなのかっていうのが分かりませんけれども、とりあえずこれね、全15種なんでね、まあ、当然のごとく揃わないんですよね。ダン！もちろん買ってますね。2箱目いきましょうか。はい、こっからはね、サドンデス方式でいきますよ。揃ったら終わり。はい、まあそう言いながらね、絶対揃わないんですけれどもね、私の場合はね。はい、ではいきます。2ボックス目、1枚目、せーの、あー、やっぱダブルよね。はい、2枚目、せーの、おお、また出た、また出た。あれ、こんなに出るってこと、別にやっぱそんなにレアじゃないのかな。はい、3枚目、せーの、ブイー、はい、わあ、ダブリ、やばい。はい、4枚目、せーの、ブイ、ああ、ダブリ、やば。はい、5枚目、せーの、うわ、やば。はい、6枚目、こっからね、ダブったらもう終わりですね。はい、頼むぜよ、せーの、はい、いきます、ドン、わー、終わった。はい、コンプならず。はい、7枚目、せーの、あ、悟空だ、よかった。全部ダブったらどうしようかと思っちゃったよ。よし、持ってない、悟空スーパーサイヤ人4、よし。はい、8枚目、せーの、あー、持ってない、よかった。はい、トランクスと5点。はい、9枚目、せーの、持ってない、よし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 、ここに来て持ってないのは来てますよ。ご飯。はい、ラストです、ラストも出てくれ、頼む、持ってないの出てくれ、せーの、オブロリー、よしよし、出てない。ということはだよ、あと出てないのってどれだ。はい、一応ね、全部順番通りに並べてみました。その結果ね、スーパーサイヤ人ゴッドの悟空が出てないです。多分赤髪のやつですね。それが2番なんですよ。なのでこことここの間にスーパーサイヤ人ゴッドの悟空が入るんですけれども、それがない、その1枚がない。1、3、4、5で、これね、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15と、あとシークレットなんですけど、シークレットがよくわからないな。シークレット何なんだろう。シークレット出てないもんな。シークレットがよくわかりませんけれどもね。はい、ということでね、今回の開封は以上になります。この機会にね、ぜひチャンネル登録していない方はチャンネル登録よろしくお願いします。では今日はこの辺で、ご視聴どうもありがとうございました。